生ファラーのデカチャンネル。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 カメラ撮れ。ゲスト、伊福と富里。よろしくお願いします。初めてメンバー。ワンナイト人狼。人狼の、一夜で終わるバージョンでございます。はい、一旦しか回ってこない。はい。はい、誰もはぶれない。はい。はい。楽しいやつでございます。はい、はい、こちらの役職になってます、人狼2、占い師1、回答1、村人が2です。はい、なるほど。なんで2枚余りのカードが出ると。はい、なんで、人狼のいない平和村というパターンもございます。なるほど、ありますね。はい、それでは1人ずつ。回答の効果は何なんですか？回答の効果はですね、はい、知らずうちに人の役職を奪います。はい、なんで交換されます。で、人狼やったとして、回答が盗んだら、こっちが人狼、こっちは人狼と思ってるけど、うんうん、実は市民ということになります。はい、なるほど。はい、で、占い師は誰かを占える、誰かを占えるか、墓地の2枚を確認する。はい、使われてないカードを、使われてない墓地の2枚を確認します。はい、回答ってその奪うじゃないですか、うん、奪われた側は分かるんですか？分からないです。分からないです。奪った人しか分からない、その回答側しか分からない。なるほど。じゃあ行きましょう。行きましょう。はい、やっていきましょう。ゲームスタート。恐ろしい夜がやってきました。はい、ゲームマスターですね。はい、じゃあ、はい、役職を確認して夜のアクションを行ってください。はい、はい、皆さん伏せてください。まず僕からです。はい、いて頭こすられてる。人狼ちゃん、いて、狼いる。はい、僕はまたぎよね。これです。長いな、呼んどんぞ。長っ、呼んどんぞ。はい、次の方です。石川くん、なんか呼んどったわね。はい、僕はこれです。長いんじゃない？次、衣服です。顔これです。はい。はい、僕、こちらですね。狼いる。はい、止めさせて。早っ。はい、いいですか、見ます。早っ。ちなみにこれ総ゲーム3試合です。3ゲームでポイント、一番低かった人、みんなからデコピン。はい、行きましょう。大丈夫か？はい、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 OK です。これは話し合い開始でいきましょう。これ話し合い開始してください。はい、はい、開始してください。何分なんですか？まあ押してみますか。話し合い開始。はい、3分や。3分、はい、3分の話し合いスタートです。もうだってこれ少ないから、はい、占い師とかいたら言っていいんじゃないですか？そうやな。うん、はい、占い師いないですか？もう占い師の人、うん、占い師の人あげてくれるの。あ、1人や、確定。はい、はい、僕は、うん、どっち占ったんですか？どっち見ました？墓地見ました。ありがたい、ありがたい。墓地の2枚見ました。はい、出たカードは、うん、人狼と怪盗です。じゃあ人狼が、人狼が1人絶対います。いるというか市民が2人です。はい、なるほどね。じゃあ回答もいいってことね。回答もいません。はい、やっぱややこしいことないですよ。うんうん、いや、僕俺の意見っていい？はい、まず俺のちょ、まあ、これゲームのあれになっちゃうけど、うん、そのちょ、さすがに長すぎた。2人が誰と誰？この2人が、はい、その判定みたいな。はい、でもどっちかやと俺は思う。判定が長いから。さすがに長すぎる。あ、じゃあ俺は普通にもう開始していいからしていけないから、その俺はその最後だったんで。うんうん、はい、うん、それだけ。マジシンプル人狼になっちゃうね。それだけ言わせてください。俺はただ、あ、俺市民って出てん、うん、あ、市民、うん、市民っていうか村人って出たわ。はいはいはい、村人って出ました。市民じゃなくて、はいはい、
で村人って出てんけど、うん、OK って押したらその村人のことが書いてあったから、うん、あのどこまで押していいかわからんから別に時間も、うん、俺はかかってると思ってんじゃないかな、はい、あ、これいらんか、だからサルサが飲んでるわ。でもこれあれ、うん、人狼もしおったら、はい、あれやで、そのもうめっちゃミスってんで、もう2分1、3分1になってるからここで一緒に出とかないかんやったら、人狼の人、うん、いけてんの？お前人狼やから。いや俺人狼じゃないっすよ。俺人狼じゃない。まあ、やめてください。俺人狼じゃないっすよ。お前的にどう思う？俺はでもまあ正直インフクの速さはまあ信頼できるかなとは思う。信頼できる？うん。でもこんだけペラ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 さ言ってるのちょっと怪しいかなと思う。うん、まあな。でもなんか人狼って見ることあんまないと思う、ね。仲間おらへん限り。仲間いたら仲間出んもんな確かに。うん。だからその確認とかがあったらあれやけど。まあその確認なかった場合、うん、多分パパあと1分や、あと1分やばい、これもう3分の1、なんか俺が怪しいのは、その市民が村人って出たって言ったら、あ、俺もみたいな、うん、言ってきたから 俺正直ごめんなさい、俺どっちか怪しいと思ってるんですよ、すみません。あ、で、これも村人の意見なんですけど、うんうんうん、ここで、その確定で2人なんと思うんですよっていうやつは大体人狼。わかる、それはわかる。いや、違いますよ、うん、だって俺は石川さんかもしか言ってないから、その確定でこの2人とは言ってないから。俺はどっちか怪しいと思う。いや、今ちょっとこのどっちかと思う。東、俺は信じてくれ。俺は伊福さん怪しいと思ってます。いや、で、このアツとか、その、なんていう、この石川さんもわかんないし、正直。でもこれあるあるなんですよ、このどっちかだと思いますっていう、このアツの書き方って人狼の焦りなんですよ、うんうん、まあ、でもそうわかる。でも東はないと思う。まあ、それはない。結構早めに占いで出るのはうん、もうリスクあるから、うん、占い師で出る人も一回聞いたし、うん、いや、でどっちかと思うぞ。どっちにする、どっちにする。もうこれはいや、俺な、結構やけど、タイムアップです。あんまり直感でいい。あ、でもこの焦り方もちょっと良くないですね。タイムアップ、頑張ってください。はい、どうなるんや。あ、それはい、1人ずつ投票で発見する人を決めるか。ちょっと待って、宇賀氏の思いは。じゃあ 2-2 になったら決戦で良くない？ 2-2 は指差しかもな。はい、石川さん。はい、石川です。石川さん、これで割れたら一番時間かかります。マジ迷うわ。はい、衣服、はい、あ、誰に入れたか見せるの忘れた。そこ大事やろ。はい、まあ一回捨ててください。マジごめん、こいつにします。はい、どうぞ、ラスト。はい、これ顔開けていいか、もらって。はい、投票したん？投票したん？投票見せたん？はい、見せたん？富里が処刑されました。いいよ、いいよ、これはひどい、はい、うん、まあどっちかやもんね、石川さんか。燃えた。どう？富里。お、みんな村人。よっしゃー、誰やったん？富里が。富里が人狼でした。俺はもう最後に富里に入れました、ちゃんと。あ、強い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 。バカ人狼やんけ、下手すぎ。お前ちなみに誰に入れた？俺、イフさんに入れました。うざかった？いや、なんかうるせえ、うるせえな。そういうゲームやね。危ね。誰に入れた？お前、俺、石川に入れた。え、やば。お前いや、なんかお前な、じゃあなんか、でも村人っぽい動きじゃなかったん、逆に。お前キモは、ちょ待って、俺人間不信になるわ。じゃあもっとさ、その市民っぽい動きしてくれ。ちょっと市民っぽい動きしてるって。なんか怪しみあるわ。でも石川さんにしては市民っぽかった。村の怪しいやつでした。うるせえ、人狼負けた。人狼がさ、じゃあ次行きます。じゃあ次はもう見せず行きましょう。皆さんも楽しんでもらいましょう。はい、あずも腹立つな、なんか。でも俺絶対富里だと思う。いや、俺も富里だと思う。いくさん、いくさんちゃんと多分あの次の人が出るまで多分押した方がいいって言ってた。はい、次の方です。石川君、これが村人だってバレてた。はい、怖かったやろ。じゃあお前、はい、かわいいやつ。かがり、草かがり、草かがり、はい、おっさんの匂いする。いきます。はい、富里。はい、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 なんなん、はいって言わんと。どう、はい、話し合い開始。お前さ、なんなん、はい、すみません、上げてとかあるやろ。あ、ごめんなさい、すみません、はいだけ言うやつがあるか。押して、はい、話し合い開始。はい、3分、はい、スタート。はい、もうどう進めます。でも正直、うん、さっきのやつが一番良くないですか。まあ、占い先出して、うん、それに従って動くのが一番いいから。うん、うん、まあ俺はもうその言うわ。はい、うん、
あ、じゃあ村人手あげへん一旦たい、うん、なるほどね。わあ、でも今いいか、うん、せーの、じゃあ役職を、はい、村人、はい、まあでも人狼の可能性もあるわ、今のところ、はいはいはい、じゃあ俺人狼の可能性もあるんで2人、それは覚えといてな、はい、俺行く、行く、はい、俺怪盗なんですよ、はい、で石川さんの村人を俺村人、石川さんとしたら村人って出たんですよ、うん、で俺村人になってる、じゃあどっちも、うん、はい、だからもう今のところここかこの2人の嘘つで、石川さんはないから俺の中で、うん、だからお前がここここ、え、俺がマジで言っていい、占い師で墓地人狼に、あ、ほんま？マジでそう、でもこの言うの遅くない、さすがに、え、でも市民から聞くって言ったからそうじゃない、村人じゃないかって、今マジで俺は村人、じゃあでも、はい、ちょっと待って、俺今伊福が回答って言って、うん、こいつが回答じゃなかったら占い師やなと思ってんけど、回答で出てくるかなみたいなの見てて、はい、うんうん、でも出てこんで占い師って言ったからもう占い師かなと思うねんけど、うん、ぼっち見たっていうな、ほんまかどうかまだ分かんない、結構硬いから硬いけどまだ分かんない、ぼっち見た人狼2位だったお前なんな、いや俺これマジで俺回答ほんまは出たから俺は見たお前なんてか疑われるよいや意味が分かんないとりあえず俺疑っときゃいいんだよ、あと、あとなんかしかもさっき俺的には石川さんないとか言って普段の人柄とか関係ないですよ、そのあのそのは本当発言の内容、うん、発言の内容、そんなアマングアス日本でさ、いいよ親指アマングアスみたいなの今人狼やってるんですよ、別のゲームやめてください俺アマングアスいいですよ、いいこれ、うん、俺回答まず出たくなかったんですよ、うん、あの村人から発表の時点で、うんうん、だいぶリスクっていうか俺も疑われる可能性ある、まあそうやな、回答村人はでもめっちゃ硬い、まあここは硬いけど、やっぱ出ていいやろそれは、ただじゃあ平和村か、じゃあここが俺は一番怪しいと思 う, う、今あんま疑ってない、うん、俺お前のことは、はい、お普通村人、東さんがどっちかっすね、もう、うん、どっちかと思う、賭けに出たか、でもマジ平和やったから、じゃあでもお前が平和やったらもっと平和でいこうって言うはずやん、いや言ってるやん、弱いよちょっと、どう思う、これ平和だから行こうって言うと思うけど、平和だったら誰か殺しちゃいけないんですよね、誰も殺さないで、そう平和村に全員が投票したらそれで終わる、じゃあ あと20秒、あと20秒、あでもあれか、これ東さんがほんまやったら、あもし人狼やったら平和村にしたら東さんの勝ちになるってこと、そうやねそれはでもそうやね、普通に平和村な気しますけどね、人狼でそれかここが人狼合わせててパターンもあるんで、いやそれはもう負けます、それって仲間同士、それはもう負けじゃない、仲間同士は分かるんですか、それ分かんねえ、あじゃあ大丈夫かよお前、あでも安心します終わった、でも石川さんこれ終わった、終わった、もうダメ、もうダメや、投票しますか、なるほどね、でもこれってさ、うん、平和村じゃなかったら誰が負けなの、みんな負け、じゃ人狼の人たちでしょ、人狼以外1ポイント、平和負けの時に誰かが死んだら、死ぬとかないでしょ、じゃあ平和村、ね、平和村やけど東が人狼やと思って、平和村でしたでも全員ポイント入るんですか、入るよ、平和村ってことが分かったってことでポイントが入るってことですよね、人狼がおらんやったら全員1ポイント、ただ東さんとか誰かが人狼やった場合平和…失敗してもダメなんだ、うん、もう分からなくなってきた、ちゃんと本当にその平和村なんていう名前なんすね、うん、はい、なんて、あ、東処刑です、うわっ、東処刑です、えぇ、ーはい、でけぇ、やっぱりな、俺人狼奪ってます、東さんから伊福が僕の人狼を奪って怪盗人狼で富里と伊福の勝利、イエーイ、よっしゃやられた、よし、いや俺な、お前下手すぎやって、いやその動きした時にそのパターンやったらもう終わりやと思う、それやったらもう言ってよかったよ、でも富里はそれを思ってた、俺それは全く考えなかった、人狼って知ってたんですか、お互い人狼って知ってました、そう分かりました、じゃあこいつめっちゃ下手やん、めっちゃ下手やな、うん、かばった方がいいやん、いや俺めっちゃ薄くかばってました、ね、いやお前が下手すぎやお前下手やけどうまいわ、はい、ああ でどっちか結局仲間として分かるんですかとか、ブラックだって富里の方取ってたら伊福、うん、と俺勝ちやった、そうやね、はい、私これそうだからもう俺だけ一人で無能と言われるお前のせいでパニックになった、やばい、途中経過、はい、東2ポイント、石川2ポイント、伊福5ポイント、富里3ポイント、やばいやばいやばい、伊福
うわ、だから衣服が、そう、人狼の勝利3ポイント入るからね。うっせぇ、はい、最後です。そう、伏せてください。下手くそやんけ、全員衣服がうまい。同じパターンでいきましょうか。俺ジュース飲んでました。こいつ沈黙かよかった。俺と下手すぎて、俺下手すぎやろ。いや逆にそうですよ、もう本当に何も知らない、あの農業やってる石川くん。え、これ見せてない？見せてない。はいはい、衣服、はい、はい、はい、これ見せなくていいんですよね。うん、あ、頭上げてください。はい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 、偉いな。何？はい、あの話し合い開始、はい、3分の、はい、はい、言います。はいはい、どうしましょうか。どうしましょうか。はい、じゃあ逆、さっきの1回目のパターンいきます。うん、占い師から、はいはいはい、せーのでいきます。いいよ、せーの。はい、うん、俺占い師やけど、どっち占ったか言いません、まだ。なるほど。あ、置いとくん、置いときます。いい、そういうパターンですね。はい、いいですね。喋ってください、自分らの言い分を。嫌な、嫌な占い師だな。質問からな、でも占い師だってな、村人やったら出てくると思いますよ。これってさ、回答が占い師取った場合ってどうなの？それは占えないですよね、多分。うん、ただ役職が分かる。ただ占い師ですっていうだけです。ああ、で、分かるだけ、はい、だから、あの村人側が有利になるっていう。なるほどね。なるほどね。はいはい、何の言ってください。村人です。うん、あ、全員言ってください。じゃあ俺言っていいですか。うん、俺回答で、うん、この人人狼でした。どういう意味よ。え、じゃあお前の人狼。お前人狼や、今村人じゃないってことですか。 OK です。これマジでこいつっす。で、何お前人狼でしょ。これ村人です。で、今東さんは焦んなかったんですよ、今ので、うん、あの、何してんのお前っていう、うん、でこいつだけちょっとドキッとしたんですよ。いや、村人だって回答だって言ったんで、村人だって回答だって言ったんで、俺は普通の村人です。だから今の俺がもし人狼を奪い取ってたら意味わかんないんじゃないですか、発言、うん、俺がもし回答として人狼を奪って、人狼を奪いましたって言ったら人狼じゃないですか。なんか喋りすぎやな。お前は何やったの？回答なんです。村人です。村人やけど、マジのただの村人で、で、今この二人に揺さぶりかけました。回答じゃないってことですか。うん、普通の村人で、この2人、もうこれ、ラチあかんから、何も言ってないし、うん、これってさ、あの、人狼が2人いたら、どっちが殺したら勝ち。そうそうそう。あ、そうか。はい、なんで俺、この2人の、そうやったら、俺もう占って、もう嘘ついたやつ分かってんの、はい、こんなの、はい、あ、誰だ。早めに言ったらいいんじゃない、それやったら分かってる。あと50秒。じゃあもう確定出していいです、うん、はい、ほらね、だから言ったでしょ、俺こいつでしょ。でも、それを、俺一番怖いのが、この回答で奪ってた場合。そうやねん、それが怖いの、うん、いや、そんなことしないっすよ、俺、さすがに。2発目。あんねん、あんねん、あんねん、それあんねん。ありえるよな。これ、だから冷静に、殺しましょう。人の意見として言っていいっすか。いや、お前は何なん。確か、俺人狼です。で、これ村人の意見もいいです。俺人狼です。お前なんか、めっちゃ似合うな、それ。お前なんなん。おじの、誰を釣ってほしい。いや、ほんと、いや、イクさん殺しましょう。なんでね、なんでなん、回答でやられてる。いや、意味が分かんないこと言ってた。じゃあ、俺は、お前と東さんを揺さぶるために言っただけで。じゃあ、どうする、回答が。やばい、7秒、あと5秒しかない。回答の線はもう、正直、もう消した方がいいと思います。さっきのあってな。さっきのあったからな。いや、マジそれ、あ、ストップ。マジ俺のこの高度な技術。平和村です。平和村は絶対ないよ。この村は平和です。石川。今日もミスせんとこな、みんな。あずまさんうまいな、でも。ちゃんとしてるわ。はい、ちゃんと、もっとやりたいな、まあ、5試合ぐらいしたいな。はい、トミーです。どうすんのこれ。ジャッジメント、はい、ジャッジメントデイ。誰ですか。富里衣服。あ、富里と衣服や。これどうなんの、どうなのこれ。両もやし。俺選ぶのセンスないっすよ、マジで。何、呼んで、呼めや。ちょっと、どうなってんのこれ。ウィン衣服と石川。あ、ほら、全力殺した、殺した。ね、何してんの、誰が俺入れたの。こうなりました。
だからこいつが市民で衣服焼いてるからこいつにはポイント入ってないね。え、人狼やろ。俺人狼、うん、で人狼やろ。で人狼、簡単。あ、じゃあ下手やわ。よし、まあ一人殺したら今ね、よかったよかったよかった。お前がだから下手だ。いやいや、下は回収してたよかったよ。初めから俺を疑うってそれが真相の神経おかしいですよ。俺裏だった。人狼って言わんければちょ、俺石川さん多分俺入れてた。うん、といや、うん、俺は占い師も見てるんですもんって。あ、そっかそっか、うん、俺は見てて。でもまあそうするしかないよな。もう俺を占って回答されました。占いで俺の見た人権でもう終わりだったんですよ。もうおかしいんですよ。もういやでも回答がいたら分からへんなるよ。お前まだ、お前今の平和村でよかったの。平和村ですよ今は。どうしてもね。でポイントはどうだった。共存し1位は最終結果いきます。1位から行こう。1位衣服6ポイント、おい2位石川4ポイント、え3位トミサット3ポイント、え最下位僕2ポイント、ほらもう最初からなんか俺別に悪い動きしないで。いや全部外してんで、あの入れる人とか。確かに。でも今のはもう無理やん、衣服に入れるしかなくない。俺まあまあそうっすね。まあな、はい、だから、まあ、だからもう領域を取り込めへんかったら全然負け、うん、なるほどね。デコミン、衣服強いね。俺は多分あのマジで穴掘り。じゃあ最後に行こう。穴掘るのやったやん。じゃあ最後に行こう。穴掘るってオーディションが来た。穴掘るってやつ。穴掘る。穴ほじくられてたまらんだよ。いいよ。あ、そっち系ね。あ、行って。あ、そっち系なんやみんな。あんま。あ、ミスター、ちょっとよかった。え、これこれ、はい、これっす。よっしゃーやんけお前。イエーイ、デコピンって言わんよっしゃー、いけいけ。そこちょっとあー、うわ、かわいそう、ほんま、ごめんなさい。痛いよ、お前の。俺のエグいっすよ、あの、あたりするんで。うまはい。まーす。いったいった。見えへんな、たさ。ああ。首ごと動いてた。うわー、でも今の。激痛入った。いけたな。もうちょい、ピンポイント。真ん中に来んの？こんなとこ当てられてんけど。ワンナイト人狼でした。はい。またやりましょう。やりたい、アムダプトラ。あいつの負け。やあ。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。